なんてて、お待たせしました。こんばんは、トロブです。トロブ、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 トロブ。こうちゃん、こんばんは、こんばんは。風邪は悪化してないです。治ってきた。と思う。ておる。クレヨンの PV 見終わった。おお、ありがとう。見てくれたのね。ありがとう。セットリップ見た。ありがとう。そう、セットリップだったんですけど、おとといかな、2日前か3日前ぐらいにロケに行ったんですよ。そう、なんかメールで、制服着てた日ですね。そのパーカー、噂のコーヒーこぼしてた。そう、コーヒーこぼしてたやつに見えるやつ。コーヒーこぼしてないよ。飛行機楽しかったです。なんかね、怖かったけどね、ちょっと楽しかったです、めっちゃ。初学士系乗った。おお、ありがとう。飛びます、飛びます。バイアイス送ってきた日。ああ、そうです。セスナか、セスナっていうんかな、あのちっちゃいやつもセスナっていうん。怖かったです、ちょっと。なんかね、結構小さめの飛行機だったんで、なんかね、こう雲の近くとか山の方とか行ったらね、結構揺れるんですよ。ガンって落ちたり、ちょっとガンって思いっきり落ちることはないんですけど、ちょっとカタッて落ちたりして、めっちゃ怖かったんですけど、楽しかったです。私飛行機好きなんで。そう、楽しかった。次回予定とか、私が乗ったやつはいくらだったか忘れたんですけど、メールで送ったさ、4人乗り ?4 人乗りかな ?4 人乗りの、なんかほんと自家用ジェットですって感じのジェット機に乗せてもらったんですよ。放送されてないと思うんですけど、飛んではないの。なんか置いてあるやつに乗させてもらったんですけどね、あれがね、いくらって言ったかな すごかったですよ。5億円とかだった気がする。めっちゃ高くて、あ、これ買う人いるの?と思ってびっくりしたんですよ。いや、でもほんとすごい。そう、モバメで送った乗り込んでたやつです。あれがね、ちょっと数億円するらしい。 朝片足乗せてるやつ。いや、だけあれを買う人はほんと大富豪なんやなと思って。 松茸美味しかった。さん、いや、ほんとすごかった。あの飛行機ウイスキーパパでした。ああ、そうそう、ウイスキーパパ、私がメールで送ったやつですね。それも黄色と青色のやつね。あれウイスキーパパっていうらしい。なんか、なんて言うんだっけ、なんかこうくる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 ってめっちゃなんか回るやつらしい。飛行機に松茸ってめっちゃ豪華。そうなんですよ。飛行機乗って松茸食べて、で、なんか A5 ランクのお肉も食べたんですよ。なんかね、宮脇アナウンサーさんっていう方と一緒に番組に行かせてもらうんですけど、広島テレビさんのね、その宮脇アナウンサーさんがめちゃめちゃ心配してました。本当に大丈夫なんかな、こんなに豪華な旅で、費用大丈夫なんかなってすごい心配してらしまし、いらっしゃいました。 最高の旅ですよ。多分今まで史上一番お金使ってんじゃないって言ってました。 そう、リッチな旅でした。めっちゃ予算心配してそうなんです、心配してた。美味しかった、すごい。なんかまだ見てないんですよね、ストリップ。録画してるんですけど、なんか自分が出てる番組って恥ずかしくて、なんかなかなか見れないんですよね。まあ、見なきゃいけないんですけど、こうね、やっぱ勉強しなきゃいけないし、どういう風に映ってるかとかね。でもちょっと見るの恥ずかしくてね、まだ見てない。なんかドキドキしない、自分が映ってるやつって。そう、なんかドキドキしちゃって。
うわやだやだやだって恥ずかしくなっちゃって、飛行機酔わなかったです。スクショトロメイの食いつきますね。おおありがとう、うん、皆さんアドバイスください。そうね、広島の方しか見れないからね、うん、声です。そうなんです、ちょっと風邪ひいちゃって、そう昨日からね、昨日一昨日かちょっくらね、おじいじにありがとう。トトロこんばんこんばんは。広島県民の時、いや本当広島県の人はね、ST の番組いっぱいあるというか、いろんなやつさせていただいてるからね、見れますよね。今日のね、深夜0時30分からあのスチューデンツっていう番組も今日放送されます。人類初空で瀬戸内の歌った、そうなんです、人類初めてね、そのロケで飛行機に乗りながら瀬戸内の声を歌いましたそう千葉は全く見ないですよねいつかね全国放送ができるぐらい頑張ります、 STU、 うん インターネットで毎回見てます。おおありがとう、瀬戸ビンゴしたい、それな、瀬戸ビンゴしたい、瀬戸ビンゴねしたいですよ、ほんとね、できたらいいんですけどね、握手会戦でした、おーしてない、まだ、あそう皆さん握手会受付中なので、あ、書いたんです、さっき。ダーン。書けました。AKB48 さんね、54枚目シングル、ノーウェイマンの握手会受付中なので、ぜひ来てください。ちょっとね、間違えたんですよ。1月6日書くの忘れちゃってね、1月20日から書いちゃったんで、ちょっとこれがこっちに行けます。ぜひ来てください。ドラゴンボール好き、ドラゴンボールめっちゃ好き。おすすめ日程はね、やはり3月16、17、特に17日、3月17日はあの本当に結構ガチの10代最後の握手会なので、私3月24日が誕生日なんで、誕生日前ということで10代ラスト握手会3月17日なので、ぜひ来てほしいなと思います。3、4部しかも3部4部だから来やすいです、時間的にも。そういつもね7、8部とか6、7、8部っていうね遅い時間帯が私多くって、なかなかねあの夜だとやっぱ帰らなきゃいけない人とか行きづらいじゃないですか。そうだから3月17日の3部4部はおすすめでございます。お昼です、珍しくいや本当にめちゃめちゃ珍しく、ね、1、2部だと逆に、ね、ちょっと来づらいかなっていうのもあると思うんですけど、3、4だいたい行きやすいかなと思ってます。ということで皆さんぜひ3月17日パシフィコ横浜3部4部ぜひ来てくださいね。あとは1月6日年明け一番最初2019年初握手会が1月6日なので、これもいいかなと思いました。7、8部なんで来づらいよって方はねちょっといるかもしれないんですけど、うん、でも私夜行性なんで7、8部とかってめちゃめちゃ元気です。16日は3、4部です。16日も3、4部3月16日、しかも大阪だから広島の人は来やすいぜ。広島の人は1月6日とかが一番来やすいですね、京セラドームなんで、ぜひ来てください。そう夜行性なんでね、
7八分夜じゃないっけ。いや夜よ、7八分は。だって8分終わるの22時とかだもん。だから7時とかからじゃないですか、多分7八分。いたたたたたたた、腕が。ぜひぜひ来てください。あとはぜひぜひ来てください。5月5日しか行けない。5月5日はパシフィコ横浜67部ですね。これは日曜日、次の日月曜日です。祝日だから5月5日も来やすいかも。次の日祝日。ぜひ来てください。横浜多いですよね。そう書いてて思った、横浜多いなって。どれが空いてる、結構全体的に空いてるかもしれないけど、でもなんか大阪とかだとやっぱりね、なんか大阪って1日しかないから、そうだから、あの関西の人とか広島の方とかが結構来てくださるから、そうね、大阪とかだとちょっとだけ前回は混んでました。そうありがたいことにね、大阪はそう混んで、少しだけいつもより混んでました。東京の幕張とかスッカスカなんで全然並ばないので来てください。幕張はもうスカスカです。ぜひ来てください。大阪はね、こういつもね来てくださるんですよ、いろんな人が。ぜひ来てください。そうそう、大阪はね、幕張とか本当にあまりいないので、ぜひ来てください。でもなんか押し増しとかになるとね、結構来てくださる方がね増えます。そう押し増しまでの時間がね結構スカスカなんです。そう押し増しになるとね結構来てくださる。そういえば最近だんだんね少しずつね来てくれるようになりました。うん、瀬戸内の皆さん、関西の皆さんは京セラドームに来てください。ガチでサインとかを出たかったら関東行くのが一番いい。確かにそうかも、当たりやすいかもね、関東とかの方がサイン会とかは。事件報告行くかな。お、ぜひぜひ来てね。福祖会ありがとう。ぜひ来てね。強制いきます、ありがとう。父ちゃんサイン欲しい。お、イエーイ、ありがとう。トロのサイン欲しいな、そうって言ってくれてありがとうな、そう。行きたいな、心がいる。お、カモンカモン。ジズに追加します、ありがとう。鼻が詰まる。いい加減に言っていただいたい。そう、なんかね、どこだったっけ、この3月16日パシフィコ横浜の3部のご来場認定カードと5月6日の2部のご来場認定カードね。これさあ、ご来場認定カードもらえんかったら認定されるのかなとか思いながらね。でもなんかね、ご来場認定カードってさ、本当になんかサインのカードって感じがする、なんかね。ぜひぜひ皆さんご来場認定しに来てください。これがもらえなかったら来なかったことになるのかもしれない。うん。私の手関東申し込みしてみようかな。お、ありがとう、ぜひぜひ来てください。うん、ご来場を認めます。
サシサラさんがツイートした。そうなん。マジか、認定してますちゃんと。来ない方も、あ、来ない方じゃない、あのサイン当たらなかった方も認定されてます。パルさんファンクラブで来ない。あー、マジか、今日からじゃん。あー、どうでした、どんな感じですか。あー、そう、なんかパルルさんの9周年の旅行がね、今日からなんですよ。9周年九州旅行っていうのがあって、3日間。そうそう、3日間ね、あるんですよね。確か12、13、14だったかな。今日から行ってるのかな。どんな感じなの。今日から行ってるんだと思う、みんな。何人ぐらい行ってるんだろう。そう、パルルさんと旅行してるんですよ。また、ごめんなさい。そう、9にかけてるの。9周年の九州旅行ね。そう、めちゃめちゃ、結構ね、の値段しますよね。120人、120人なんだ。トムさん行きたかったんだけど。どんな感じなの？ね、めっちゃ羨ましい。本当に羨ましいんだけど。マジで羨ましい。新グッズ発売されて、さっきトムちゃんのも買っといて。ありがとう。なんだって。はい、楽しそう。ね、中村まりこさんもね、いるんですよね。そう、なんか中村まりこさんもなんかスペシャルゲストみたいな感じで。そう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 。まりこまりこさんがね。いいな、いいな、いいな、いいな。はるさん、ツーショットいいかと思って。マジか。いいな。本当に。こまりこさん、そう、スペシャルゲスト、こまりこまりこって。今帰るの九州まで、本当九州いいな。マジか。あー、そっかブログとかなんかに書いてるかな、ツイッターとかツイートしてんのかな。てでも今日はね、まだツイートしてないね。マジか、いいな。アイドルじゃなかったら言ってましたか。でもな、結構ね、結構あれなんですよ、なかなかのね、やっぱそれだけの価値があるです、ありますから。そうなんですよ。で、大学生なんですよね、私。普通にアイドルになってなくてさ、STU に入ってなかったとしてさ、大学生じゃないですか。大学2年生ですよ。いけたかな。いけたかな。でもそこでしか会えないもんね。もう、アイドルじゃなくなっちゃったしさ、握手会とかもないから。そうよね。あ、いいな。いやいや、バイトしてたら行けたかな。結構前だけど、平日仕事。あ、そっか。お宅なら推しの来るとこに行くんで。すぐ出てくるよ、ここにあるからね。私はトルブちゃんをハンカイブ旅行に行きたい。ほんと、じゃあ私もいつか、じゃあちょっと大物になって旅行しますね。9周年で九州旅行しようかな、私も。9周年までに旅行できるぐらいに頑張ってきますね。
ちょっと待って、お風呂が、ちょっとお風呂が沸いたので、ちょっとあの止めてきます、お湯。よしよし、ちょっとお風呂に、お風呂をね、止めてきた。ジャカルタで、じゃあ私の9周年旅行は九州に行くかジャカルタに行くかですね。もっとお金かかる。そうだね、ちょっとね、あの冬こう寒くなってくるとお湯に浸かりたいんですよね。九州より北海道、北海道行ったことないよね私。北海道行ってみたいの、いつか。そう、 STU にいる間に行けたらいいなと思ってる。STU で行けたらいいなって思ってますね。 STU でさ、ちょっと全国ツアーとかしてさ、北海道とか行っちゃったりしたいですね。今からカレー食べたく、今何年目だっけ私、2年目か1年半ぐらいだから、いつ入ったっけ、いつ入ったんだっけ私って。3月4月、約だいたい4月ぐらいだから、まだ2年目なんですよね今年。まだ7年後よ。9周年はね、何歳、7年後だから26歳。26歳の私と旅行に行ってください。まだ2年目なんです、ペーペーなんです、まだ。はい。今の私と同じです。26歳なってるかな。はるさんは今何歳か、22歳 ?3 歳だったかな。こないだの生誕祭のグッズが24だったわ。T シャツになんて書いてたかな ?22 か24だった気がするんだけど。24だったかな。え、そんなに言ってるっけ。T シャツに書いてる。よいしょ。ほっ。あれ、パッパッパッパ、この間も24だな。よし、これ24じゃない、24って書いてるから。パルさんってもう24歳か。じゃあ24も26も変わらんね。次25だね。意外ですよね、もう24歳なんだっていう。でってって24周年、24歳生誕グッズですね、これ。まだ開けてない、なんかもったいない。かわいいよねこのグッズ。卒業すると時間経たない、確かに。卒業してからね、私が、少なくとも私がシティに入る前なんで卒業したの。旅行行ってる人にトロブ売り込んでもらって、そうね、ちょっと旅行行ってる方に売り込んでてもらって、トロブっていうやつが、あのパルさんのこと好きなんですけどって伝えといてください。で、今さっきトヨちゃんなんか世界申し込んできた。おお、ありがとう。
そう、認知してもらえたらいいですね。認知をいただきたい。認知されたいオタク。認知されたいオタクです。シティーナ頑張ってもらいたい。頑張ります。大ちゃんのなんて呼ぶの。言いそう。パルちゃんって言ったら分かるかな。分からんと思う。だってね、ラジオで一回読まれて、コメントのとこで一回読まれてるぐらいなんで。あとたまにブログにコメントしてるんですけどね。認知中で解雇中。やめてや、ちょっと。ロイちゃん、ジェット機乗ってスカイダイビングして。スカイダイビングしたことないです。見たい。何を見たい。どうのごめんなさい。ブログどっかに書いてるよ、多分。どっかのブログにコメントしてる。なんてコメントしてるんだい。なんてコメントしたかな。ボブが一番好きとか。ボブが一番好きだよ。結構本当に普通のコメントなんです。なんて書いてるかな、見てみよう。恥ずかしいな。どこにコメントしたっけ。髪の毛がね、ボブになってた時にね、した気がするよね。どれだろう。あるかな。ボブが好きですって。ごめん。ボブが好きです。なんかボブにした時があって、私パルさんのボブが一番好きですってコメントしてる。こまめにブログ読んでるんで。いや本当になんかね、私正直ね、自分がブログを書いてて、いや私のブログなんて見たい人がいるんだろうかって思ってたんですよ。そんなにさ、ブログ読むかなって思ってたんですけど、でも私めちゃめちゃ毎日チェックしてるから、パルさんがブログ書いてるか。あ、やっぱ押してくれてる人は見てくれるのかなって思ってる。だから私のことを押してくれてる人とかは、私のブログとかを楽しみにしてくれてるのかもしれないとか、見てくれてるのかもって思ってる。だから私めちゃめちゃこまめに見てるもん。あ、今日これしたんだなとか。ブログを見てね、何してるのか考えてる。だから皆さん、ぜひ私のやつを見てください。毎日配信見に行くと一緒で同じ。いや本当そうかも。いや、パルさんにも配信してくれ。パルさんも配信してほしいな。ショールーム1ヶ月に1回でいいんですけど、1ヶ月に1回でも、ね、3ヶ月に1回でもいいんですけど、なんかこうタイムリーでこうね、コメントとさ、この感じ。ああ。コメント読まなさそう。本当に。パルさんがショールームしたら、タワー投げます。タワー投げる、絶対。だって呼んでほしいもん、名前。名前呼んでほしい。壇上で名前呼ばれたい。タワーでも言わないかな。本当に何本立てたら呼んでくれるかな。
ちょっと本当にでも私がさタワー1本投げてさパレルさんのファンの人がさマジで10本とか20本とか立て始めたらそれはもう私勝ち目がないからさやめてほしい。一本じゃ何でもいいかな。じゃあもう泣けない。っていう妄想、何の話？ハルレさんがショールームをしてタワーを投げる妄想、私がタワーを投げる妄想ね。みんなこうね、ファンクラブのね、なんかムービーとかあるんですよ。なんかまあ中身とかは見せないんですけど、こういう感じでなんかムービーっていうのがあって、パルさんがね動画を載せてるページがあって、これが可愛いんですよ。これが可愛いんですよ。なんだろうな、声も好きなんですよね私パルさんの。だからもうなんか声を聞いただけでもうあ可愛いってなるんですよね。この間載せてたね初めての韓国語っていうやつが可愛かった。うーんってやってかってなった。声出るよね本当に。本当に可愛いってさ本当に声出ません？一人だろうがさどこにいようがさ本当に可愛いとさカッってなりますよね。お、本当声出る、わかる本当に。ちかマジかってなる。わかる、わかります、カッね。いやなとこですマジか。うん、なんですこういうことがある。お、待って待って、お、としやさん、くまちゃんありがとう、くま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 、しょうじさん、くまちゃんありがとう、くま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 、あるやしきさん、くまちゃんありがとう、くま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 、くにゅうしさん、くまちゃんありがとう、くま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 ちゃんをね、たくさんいただいている。ちょっと待ってくださいね。くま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 、お、とちやさん、くまちゃんありがとう、くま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 、ともるさん、くまちゃんありがとう、くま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 、ありがとうロボです。ビア、くま牧場、今クマを捕獲中、保護しております。お、福さん、くまちゃんありがとう、くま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 、オーディションの時歌った曲覚えてますよ。オーディションの時は小泉京子さんのあなたに会えてよかったっていう曲を歌いました。さよならさえ上手に言えなかったってやつ。そう、これがね一番カラオケでね点数が出るんです。うん、熊保護して、うん、動画見た、オーディションのやつ、私ねオーディションで受かった時のね写真がね世の中には出てないんですけど、なんか多分出てないやつなんですけど、オーディションに受かった後のなんかトロブユリって持ってる写真がねめっちゃ漏れてるんですよね。そう漏れてた。うん、その曲、これママがよく歌ってたんです。その小泉今日子さんのあなたに会えてよかった。さよならさえ上手に言えなかったってママがよく歌ってて、で持ってないんですよね。それの写真もなんかどっかに置いてあってみたんですよね。1周年みたいなやつでも歌った、そう1周年のやつでも歌った、ちょっとねオーディションに受かった思い出の曲なので。
ママ写真撮ってない。そうなんですよ、幻の写真。こんばんは、前髪決まって、お、ありがとう。うん、イーナちゃんの相性懐かしい。そう、イーナちゃんだったんですよね、私。ママ小泉さん好きだった。ママはね、小泉京子さんとね、あのミポリンさん、中山美穂さんが好きだった。幻トロチャンネル作ったし、もうトロチャンネルよ、ショールームが1月6日大阪、松田来日、おお、ありがとう。17番だっけ。そう、17番でした。ゆいなちゃんだったの。うん、めちゃめちゃ、それな、丸いよね。昔からアイドル好きなのは、そう、ママがアイドル好きなんですよ。世界中の誰よりきっとして、あ、知ってる、多分世界中の誰よりきっとってやつかな。大島優子さん好きすぎるだけ。いやいやいや、ちょっと情報は嬉しいですよ。赤い服着たらイーナちゃんになる。あとは椅子はもうね、あのイーナちゃんの時に使ってた、あのなんか総選挙の椅子みたいなやつはね、物置なの今。私のリュックが置いてあるそこで。娘がアイドルになって喜んでる、ママ喜んでますよ、めちゃめちゃ喜んでます。ママもアイドル好きだからね、喜んでくれております。お、イエーイ。親子でアイドル派ね。そうなんですよ、仲良しです。ママが一番ファン。そうなんですよ、ママさんライブとか来るの。あんまり、なんか2回ぐらい来たことあります。でもだね、なんかあんまりね、来れないんですよね。そう、行きたい行きたいって言ってるんですけど、でママもね、結構ね、来れないって感じ。なんかなかなか都合が合わんらしい、公演の人。そう、地元であったらいいんですけどね。握手会も1回だけ来たことあります。ママトロブと顔似てる。いや、似てるのかな、ちょっと似てるかも。お仕事忙しそう。ママもね、結構で、パパもママもどっちも働いてるんで。そうなんですよ、なかなかね、お仕事で会わないですね。リーデンローズで STR。 そうなんですよね、作詞会ね、1、2回来たことあるのかな。かわいい時、ありがとう。あ、トシエさん、くまちゃん、ありがとう。くまお、おでんでんデラックスさんも、くまちゃん、ありがとう。くまママはトロブレーン来る、来たって、来ましたよ一回。なんか写真もらって帰りました。何話すの。いや、ありがとうございますって感じ。ママが来た時は、そう、生地当たったらしい。
弟ロブ誰？弟ロブはねよくわからないんですよ。誰が好きなのかよくわからん。パパは来たことないです、握手会は。パパも一回だけね公演を見に来てくれたことがある。パパはアイドル好きじゃない。パパはどうなんだろうね、あんまり知らないと思います。お、くにゅうさん、くまちゃんありがとう。くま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 、うん、親が見に来るの嬉しいだ。嬉しいですよ、嬉しい、恥ずかしくならないです。全然逆に見に来てって感じ。パパ恥ずかしくて来れない。いやそういうわけじゃないと思うんですよね。パパはね、まあ、パパもねなんか基本予定合わないんですよ。ゲマトホール今回激戦。まあでも生誕祭が多いですもんね今回は。ほとんど生誕祭だったからゲマトホールのやつ。うん、なのよ。めっちゃ名前悪いや。クマクマクマちゃんって人がいる。クマクマクマ。確か1日以外全部生誕祭。そうなんですよ、ほとんどね。ぜひ皆さん来てください。生誕ナイトかハロウィン、そうなんで、ね、10月31日ハロウィン楽しみ。ハロウィン、当たるといいな。でもゲマントホールねなんかすごいいいですよね。2回もあるし楽しいですよね。毎日泣く、ほんとよ。生誕祭ラッシュ毎日泣いちゃって目が毎日パンパンかもしれない。いや分からんよ、もう泣かないかもしれない。もう泣かんかもしれないし。広島公演申し込んだ。お、ありがとう。ゲマトホール家からすぐ近くだから楽しみ。やった痛かった。みんな来てください。近所なの。いや分からん、なんだろうね、なんか生誕祭ってやっぱ感動するよね。手紙とか感動する、感動するんやな。たまに本人より先に泣いてる時がある。そう、なんか涙、なんだろう、やっぱ年齢、いやでもそんなにね年齢っていうほどの年齢いってるわけでもないんですけど、19歳だからまだ10代だしさ、うん、まだ10代だからそんな年っていうわけじゃないんですけど、なんか涙腺がね。ゆるいのかもしれない、本当に。もうだいたい手紙読み始めてさ、いつも言われるんです、泣くのが早いって。いろんな人に言われる、メンバーにも言われるし、スタッフさんにも言われるし、ファンの人にも言える。泣くの早くないとか、泣きすぎとかめっちゃ言われる。そう、本人より早かったよとか、ケーキ出てきて泣いてるねとかね。違うよ、もうね
聞いてくれる？私ね、最初の3曲ぐらいで泣いてるんですよ、たまに。なんかこうファンの人たちがその生誕祭のメンバー、生誕祭の日のそのメンバーの子のファンの人とかがこう内輪をね、こう揃えてたりさ、サイリウムを揃えてたりっていうやつを見てて、なんかすごいなと思って、なんかこうこんなにこの子に応援してくれてる人がいるんだって思ったら、なんかこう それをずっと踊りながら頭の中でなんかどんどん深く考えていくんですよ、私。あ、この子のためにここからここまで来てこんなものを考えて、あーって思ったら泣けてくるんですよね。あ、たまに泣いてる人がいるんですよ、ファンの人で。たまにそう、ファンの人に泣いてる人とかいて、そう、泣いてる人を見たらもらい泣きしちゃうんですよね。で、自分の生誕祭の時そんなに泣かなかったんですよね、それが。そう、なんか自分の生誕祭そんな泣いてなかったんですよ、多分ね、トロブの生誕祭に来てくださった方とかは知ってるかもしれないんですけど、私ね、自分の生誕祭そんなに泣かなかったんですよね。いや、本当に嬉しかったんですけど、なんか逆になんかびっくりしたっしちゃって。え、泣いてたんか。え、感動したんですよ。あの、工場で泣いたんですよね、私。なんか、仲間いと思っちゃった。自分の生誕の時は。自分の生誕泣かないぞって決めたんですよ、私、その日。絶対泣かないと思ってたら、泣かなかった。もうなんか、ってなんか込み上げてきて、ここにまで。ってきて、ここら辺までめっちゃ熱くなってたんですけど、泣かないぞと思って、踊ってる時に。できて、これ止めました。え、だって踊りながら泣くの恥ずかしいじゃないですか。自分なんか。だってさ、生誕でさ、こう、だいたいアンコールの前とかにさ、こう、ファンの人がこう、口上なんていうの、なんかこう、トロちゃん、今日はトロちゃんの誕生日ですみたいな。今日トロちゃんの誕生日、トロちゃんアイドルになってくれてありがとうみたいな。やつしてくれたんですよ。で、トロちゃんみたいな。来て、うわーってなって、泣いたんですよ、裏で一回。うわーって泣いて、あ、ダメだ、泣かないぞと思って、恥ずかしくなっちゃって、なんか自分がいつも泣いてるから。そう、いつも泣いてるから恥ずかしいなと思って。なんか泣かないぞと思って、こう涙を引っ込めて、君好きを踊ったんですけど、あ、なんかいけたんですよね、意外と。でも多分、ちょっと泣いてたかも、君好き。君好きだった気がするんですよね。君好き、前しか向かねえだったかな、ちょっとどっちか覚えてないんですけど、君好きか前しか向かねえで、踊りながらね、ちょっと泣いてた。そうね。あとなんか、こうコメントを求められた時にうまく喋れないっていう。そう、なんかどうですかって言われて、いや本当にこれかもよろしくお願いしますぐらいしか言えなかった気がする。なんかね、結構みんな生誕祭の時ってしっかり喋るんですよ。ありがとうございますみたいな。これから、まあ、ご自分は今こんな感じなんですけど、これからも頑張ります、よろしくお願いしますっていうのすごいうまく言うんですけど、私本当に口下手なんですよ。それが悩みなんですけど、なんかメンバーの決意表明みたいなね、そのメンバーの決意表明聞いてまた涙出てくるんですよね。なんかうおってお ってくるんですけど、なんかそう考えとか、次は考えときます、ちゃんと。愛媛ののんちゃんも笑った。え、のんちゃんマジで面白かった。のんちゃんの生誕祭は一番笑いました、今までの生誕祭で。だから次の生誕祭はしっかり考えておきますので、皆さんぜひトロブの生誕祭開いてくださいね。お願いします。あ、トロブの生誕祭ぜひぜひお願いします、皆さん。次は考えとく。のんちゃんほんと面白かった。なんかね、のんちゃんはね、これからロリじゃなくても応援してくれますかって言ってた。めっちゃ面白かった。次二十歳だからね、ちょっと考えとく。本番でコメント歌わないでね。そうなんです。
ショールームは意外とめちゃめちゃ喋れてるから意外、本当でもショールームで喋れない人っています？そんなにいないんじゃない、ショールームであんまうまく話せないって。うん。20歳で会えてる、私も言ってみようかな。ロリじゃなくなっても応援してください。もうロリじゃないけどって元からロリじゃない。カノの生誕の相性と、私も私もお母さんの手紙の内容がね、なんかね、どこだったかな、んかこうカノンを、カノン、なんかお母さん仕事でお見送り行けなくって、なんか一人で広島に行ったっていうね、書いてて、カノン一人で広島行ったのって思ったら、めちゃめちゃなんか泣けてきて、泣いた、そこで。なんかお母さんお見送りに行けなくってみたいなね。一人で広島に行くってなんか結構やっぱ心細いじゃないですか。だってこうちょっとさ、広島にちょっと旅行しに行くとかだったらさ、全然あれだけど、だって広島に住むわけじゃないですか、これからね。広島になんかこれから住むって時にな、あーなんかそんな不安な状況でカノンは広島に行ったんだなと思ったら、なんかめちゃめちゃ泣けた。その想像したら泣ける。うん。でカオタンの生誕祭はね、カオタンのねファンの人がめちゃめちゃ泣いてたんですよ、最初の1曲か2曲目ぐらいで。泣いてると。私も泣いちゃった、そう覚えてますね。妄想しちゃうんです、想像しちゃう。ね、もらい泣きした。そうか、ホタル、そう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 、すごい泣いてたんです、あの人。なんかもうお母さんかと思ったもん、本当に。自分の時想像しないからだけど、あ、そうなんかな。でなんかママの、ママからの手紙がなんか面白くって、なんか感動じゃなかったんですよ、なんか面白い系だったんですよね、私のママの手紙が。そうそう、女性のファンの人だったんですよね、そのカホタのファンの人で泣いてる方が。いい人やと思って。グッピーなんだか、グッピー、すーちゃんの生誕祭めっちゃ感動した、ほんと。次は頑張る。トロの生誕の時は目薬持っていいか。なんで目薬持ってかんでも泣いて。石田千穂ちゃんが眠そうに配信してるだけで軽く泣いてます。なんで、なんでなんそれは。頑張ってるなってこと、眠そうなのに頑張ってるねっていうね、こっちかな。トロボネさん久しぶりです。ありがとう。空花の生誕祭パパさんの手紙です。いや、空花ちゃんのねパパさんのお手紙もめちゃめちゃ面白かった記憶。面白かった。だからね、これから生誕祭ラッシュなんですけど、皆さんぜひぜひ来てください。生誕祭だからやっぱいつものなんかさ、公演よりもなんかこう盛りだくさんだし、内容もね、ぜひ来てほしい。うん、ジラピケ違います、これはね、チュチュアンナってとこのやつですね。倍率高そう。ゲバントホールでとかがおすすめ。ゲバントホールしかなかった気がする。どうだった？他のとこもありましたかね。ゲバントホールだけだったような気がするんだけど、ゲバントホールね、めちゃめちゃ近いです確か。うん。 ST
ティフィーがミルクフェード好きな人。おお、確かにミルクフェード着てる子多いかも。私あんまり持ってないんですよね、ミルクフェード。あ、リュックはミルクフェード。でもなんか X ガールとミルクフェード一緒に売ってるじゃないですか。でリュックが欲しくてね、リュック買いに行ったんですけど、なんか X ガールの方がちょっと高かったんでミルクヘッドにした。可愛かったし迷った末ね。 X ガールって高いですよね。ちょっとなかなか買えない。そう、ミルクヘッドは持ってないんですよね。服は持ってないかも。うーん、そうなんですよ。お、トマトさん、くまちゃんありがとう。くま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 ありがとう。ふーちゃん確かにふーよく着てるかも。クスがある。ちほちゃんもよく着てる。うんと、誰が着てるかな。ふーちゃんシルクスか。お、ありがとう。リュックミルクヘド。ソルさんが好きなブランド、うーん、どこが好きなのかな。なんかデザインとかはメリージェニーとかココディ、ココディルじゃないわ、リリーブラウンとかが好きなんですけど、そう、リリーブラウンとメリージェニーもちょっと お値段するんであんまり買わないんですよ。これちょっとなんか似たような感じのおしゃれなデザインで、最近よく買いに行くのはフーズチコとかですかね。そうですね。ユニクロしか信じない。ユニクロがね、インナーとかいいですよね。あったかいし。最近ザラ行かないんですよね、私。なんかザラもちょっとするんですよ。そう、そういや今日の広島寒いです。めっちゃ寒い。え、昨日からめっちゃ寒いですよ。長袖でロングスカート履いてたけど寒かったもん昨日。もう冬だよ。うん、ザラのイメージ、靴とか、靴最近というかいつもね、スニーカーとかはザラの靴履いてるかも。あ、今最近ナイキにハマってナイキのスニーカー履いてるんですけど、めっちゃ歩きやすくて、めっちゃ歩きやすいんですよ。ナイキのスニーカーを今まで履いてなかったからめちゃめちゃ履きやすいと思って、今最近ナイキのスニーカーばっか履いてる。でザラのスニーカーも履いてるし、そう、靴はザラが好きなのかも私。うん、あのお気に入りのスニーカーはなんか服に合わせるとき履いてる。なんか結局ジャージが多いから、そう、ジャージが多いからな、基本スウェットとかが多いからナイキ履いてるかも。なんかカジュアルな服着るときとかはプーマのスニーカー履いてる。うーん、めっちゃ可愛いんですよ。ヒールは履きますよ、ヒールも。なんかでも本当基本スウェットなんですよ私。本当にあのレッスンが多いんですよね。レッスン行く時とかで、あんまりこう遊びに行くっていうことがないんで、外におしゃれして遊びに行くってことがないから、たまにあるけど、そういう時はヒール履くかな。スナイデルなんか、あ、スナイデル私すごい好きです。スナイデル好きですね。たまに買います。かわいいよね。こないだスナイデルでワンピース買いました。めっちゃかわいいやつ。そう、いつか着て、そのうち着る。
ちゃ可愛かった。さいちゃんさん、くまちゃんありがとう。くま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 ありがとう。スナイデルよく聞く。あ、本当に？スナイデルはメンズの人も知ってる。有名なんかな、やっぱり。スナイデルって。有名なのか。今日聞いたブランド見るたびトルボ思い出す。本当？スナイデルはサッカー選手？サッカー選手でスナイデルって人がいるんですか？メンズないんじゃないかな。スナイデルのメンズ、ないと思う。多分レディースだけじゃないかな。最近ロゴが変わったんですよ。それイモースで着てたやつ。ああ、そう、イモースの、あの寝起きドッキリの時にね着てたやつです。今日でモバメ1周年おめでとう。今日モバメ1周年なんだ。そうなん？そんなに経ったのか。カスタネとか着る。カスタネあんまり買ったことないかも。コッコがたまに着てるよね、カスタネの服。なんかコッコと買い物行った時入ってたのお店。なんでもうスムージーの父ちゃんいない？それ呼ばれなかったです。呼ばれんかった。ちなみに今日で押し始めて話して、お、本当に？イエーイ、ありがとう。ミスティック好き。私もミスティック好き。可愛いよね、ミスティック。パルコにある。そうそう、カスタネパルコにある。後ろの席かわいい。本当？ありがとう。今日でトロボ好きになって一緒に。本当に？本当に？ありがとう。竹を切る前にじゃかわいいけど、見たかった。見てないわ。ブランド名分からすぎてインドネシア語だと思って。そんなそんなことある。初めまして、こんばんは。おつさん、こんばんは。無体験があった。あれ、秋仕様になりました。そうですね、あんまり、もう服ね、かわいいよね。やっぱ服好きです、私。洋服買いに行くの好き。あんまり行かないけど買いに。明日断捨離する。断捨離は私ね、なかなかできないんですよね。あ、ちょっと待って、そろそろ終わります。ちょっとね、明日で、私明日ね、もしかしたら夜できないかもしれないので朝配信します。そう、明日配信。そしてちょっとお風呂がそろそろお湯が冷めてしまうので、はい、入ってきます。いや、でもそんな早くない。7時ぐらいかな、明日朝。そうやね、7時ぐらいにします。7時ぐらいに配信しますね。
感じです。なめろうさん、ふくさん、さいちゃんさん、しゃんくんさん、まあ、あと楽天さん、くにやしさん、しゃんくんさん、ふくさん、じんさん、ふくさん、しゃんくんさん、たきよんさん、かぼちゃありがとう、パンプキンありがとうロムです。あ、でガンツーさんとダダダムドさんもありがとろー、かぼちゃありがとろー、パンプキンありがとうございますね。シマンチュさん、福さん、ポンタさん、試験マシンさん、マート楽天さん、庄司さん、ラメロさん、熊八さん、空色さん、フックさん、マート楽天さん、シマンチュさん、ジンさん、ギフトありがとう、ハートとかタコとかアイスとかありがとう、ありがとうございます。じゃあ壇上を読みたいと思います。13位若月さん、12位タキヨンさん、11位シマンチュさん、10位マート楽天さん、9位ジンさん、8位フクさん、7位荒屋敷さん、6位ヨッシーさん、5位国吉さん、4位ウルフさん、3位庄司さん、2位トシヤさん、1位サイチュンさんでした。ありがとうロブです。お、握手申し込みました。お、ありがとう。じゃ皆さん、最後にもう一回、最後にあの握手会受付中なので、ぜひぜひ会いに来てください。ありがとうございました。ぜひ来てね。おすすめは3月17日パシフィコ横浜でございます。ぜひ、あと1月6日の大阪、おすすめです。ぜひ来てください。ありがとう。じゃあまたね、明日の朝会いましょう。じゃあ切ります。3、2、1、おやすみ中。あ、最後にルームフォローよろしくお願いします。バイバーイ。